りのままに動け、クラウド。騙されるな、クラウド。傷はなかった。傷がなかった。本当にティファなのか。本当はティファじゃない。また傷の話？傷なら見せたでしょ。なかった。かつてジェノバは愛する者、恐れる者の姿で人に近づき欺いた。クラウド！ティファ、ママ、パパ、ティファ、こっちだよ。ティファ、おいでよ。ティファ、一緒に遊ぼう。
ルストリーム。
きたい。生きる。生きてやる。そう強く願うんだ。起きなさい、ティファ。君の命はたくさんの人の思いでつながった。ティファ！ティファ、まだ戦いは終わってねえぞ。みんなを呼んでくる。ねえ、人は死ぬとニブル山を越えて旅立つって覚えてる？ああ、子供たちを山に行かせないためのデタラメだ。ティファは信じてたよな。私だって半信半疑。
でも無理やり信じた。それくらいママに会いたかったの。エミリオたちが応援してくれて、みんなで登り始めて。でもあいつらはティファを残して帰った。そうみたいだね。覚えてないのか？途中で崖から落ちて頭打ったでしょ。それから半年ぐらいの記憶がちょっと混乱してるの。みんながいろいろ教えてくれたからそうだったんだみたいな。どう聞いたんだ？クラウドがそそのかした。でも思い出したよ。クラウドは私を守ってくれた。ありがとう。あの日のクラウドは英雄だったね。そんな資格はない。あの日は一緒になって崖から落ちた。昨日は魔航路に突き落とした。時々自分が分からなくなる。知っていて当然のことを知らなかったり、知らないはずのことを知っていたり、俺が何人もいるような感じなんだ。どれが本当の俺なのか分からなくなる。ソルジャーは劣化するらしい。俺は劣化しているんだと思う。多分急速に。クラウドは大丈夫だよ。今度は私が守るから。心配かけてごめん。あ、ぼちぼちでんな。また